をご覧になりますか？この巣場。私から仕事のやり方を盗むのがどうしてチョムちゃんのためなのよ。実はチョムスケは前の飼い主にひどい扱いを受けていてな。え？俺たちはそいつから逃げてきたチョムスケを保護したんだ。その時のチョムスケは痩せて毛並みもボロボロで、それにほらこの羽、猫なのに珍しいと思わないか。これも前の飼い主が無理やり。そうだったの。道理で珍しい猫ちゃんだと思ったわ。俺たちはどうにかしてチョムスケを元の普通の猫に戻してやりたい。だがこの羽を取る手術には莫大な金がかかるらしい。だから私から仕事のやり方を。あ、金を盗んだ方が手っ取り早いかもしれない。だけどそんな金でチョムスケが喜ぶはずがない。俺は真っ当な方法で金を稼いでチョムスケを元に戻してやりたいんだ。だってチョムスケは俺の家族だから。ゴミと言ったこと謝らないといけないわね。チョムちゃんのことをここまで考えていたなんて。動物に優しくできる人に悪い人はいないわ。私って昔から犬や猫に嫌われることが多くて。まあ動物は人間の本質を見抜くって言うからな。あ、チョムスケが爪立ててる。痛い。チョムちゃんはそんな私に懐いてくれた数少ない猫。チョムちゃんのためならいくらでも協力するわ。それじゃあ教えてあげるわよ、仕事のやり方を。言うなればトレジャーハントの課外授業ね。仕事中は私のことを先生と思うこと、そして先生の言うことは絶対よ。もちろんだ。早速仕事に行こうぜ。いえ、その前にチョムちゃんをなでなでさせてちょうだい。はい先生、どうぞ。今回のトレジャーハントの難易度は高いわよ。貴族が汚い手口を使って入手した宝石がターゲットなの。もともとはこのハントを依頼した人の宝石らしくって、エルロードのカジノの金庫に保管されてるから、それを取り返すのが目的よ。警備も厳重だろうけど、なんとか侵入しないと。侵入したついでに宝石と他のお宝もいただくわ。ちょっと待ってくれ。他のお宝もいただくというのはトレジャーハントではなく泥棒。トレジャーハントよ。文句あるかしら。いいえ、もともと悪い貴族が汚い手口で入手したものなんだから、私たちがもらったとしても文句は言えないはずよ。悪者を懲らしめる世直し、いいですね、いいですね。どうしためぐみ、やけに乗り気じゃないか。カジノに潜入なんて胸が躍るじゃないですか。きっとかっこよく華麗に。ここは眠らない町エルロード。ざらつく都市の真ん中にそびえ立つ難攻不落の黒き要塞にトレジャーハンターたちが挑む。そろそろ時間ね。アクア、メグミン、ラクネス、準備はよくて？もちろん。警備は厳重なようだけれど、私たちに潜入できない場所はないわ。だが捕まれば激しい拷問に遭うかもしれない。成功しても失敗しても楽しめそうだな。捕まるはずありませんよ。我が名はメグミン、爆裂魔法を操りしトレジャーハンター。悪くありません。悪くありませんともトレジャーハンター。盛り上がってるところ悪いけど、実際はそんなに目立たないし地味なものよ。気にするな、こいつは妄想癖のある子だから。まあいいわ。ところで全員、トレジャーハントは未経験よね。
仕事を一緒にするならいくつか条件をつけさせてもらうわよ。まず私の命令は必ず聞く。そして嘘をつかない。私反抗的な人は嫌いなの。最後に報酬の分け前は働きに応じて私が決める。この条件飲んでくれる？なあ、もちろんだ。それよりも作戦を聞かせてくれるか？それはエルロードに着いてからね。出発は3日後。各自用意をしておくように。ねえねえ、固い話は置いといて、臨時パーティー結成を祝して乾杯でもしましょう。それもそうね。私が誰かとパーティーを組むなんて初めてのことだわ。すみません、シュワシュワ4つとジュース1つお願いします。ああ、私もシュワシュワが飲みたかったのに。チクシュウ、あの女、自分の飲み代まで俺に支払わせやがった。たんまり金持ってるくせに。仕事を手伝わせてくれって頼んだのはカズマさんでしょ。それくらい必要経費じゃない。それはそうだけど。お、あれ、誰かと思ったらカズマたちか。この時間まで仕事か。踊り子も大変だな。今後のスケジュールについて支配人と話をしてたんです。大変だけど充実してますよ。ファンも増えてきたしね。しばらくしたらまた別の町でショーをしようかしら。いい顔してますね。まるで爆裂魔法を打った後の私のような。充実しているようで何よりです。まあ充実はしてるよ。ただ、ん？何か気になることでもあるのか？いや、気になるというほどでもないんだけど、最近ちょっと変なお客さんが来てて。変ってどんな風に？このところ毎日のように来てくれる人がいるんだけど、他の人たちとは違って様子がおかしいんだ。ファンじゃなくてもおかしなやつなんてたくさんいるだろう。ほら、アクシズ教徒たちを見てみろよ。それもそうだな、考えすぎか。ちょっと、うちの信者たちをあんまり悪く言わないでほしいんですけど。すまない、そんなつもりはなかったんだ。まあ、あんまり気にしすぎるなってことだ。明日もショーだろ、頑張れよ。ありがとう。また招待するから遊びに来てくれ。ショーか。トレジャーハントの仕事を覚えて借金がなくなったらまた行きたいな。このスバ冒険の軌跡をご覧になりますか？このスバ栄えてるわね。人もたくさんいるわ。本当だな。時折聞こえてくる大歓声はカジノからか。しかしさすがに遠いですね。帰りも同じだけ馬車に乗るかと思うと気が重いです。安心してちょうだい。町外れにテレポート屋があるから帰りは一瞬で帰れるわよ。詳しいな。メリッサはエルロードに何度も来てるのか？当然じゃない。そして浮かれてるところ悪いけど、観光の前にやることがあるわ。作戦を説明するからよく聞きなさい。お、腕が鳴りますね、腕が鳴りますね。ま、この私が参加するからには大船に乗ったつもりでいてちょうだい。ダッシュしたお宝おいくらになるかしらね。ジョアクア、お前それフラグだから。
これが今夜潜入するカジノの通路と見張りの位置よ。見張りの交代の時間など詳細な書き込みまで、どこでこんなものを？独自のルートがあるのよ。いい？最初はこの大広間で。なるほど、それだったらアクアが適任か。任せて。芸は壊れて見せるものではないけれど、せっかくの大舞台ですもの。とっておきを披露してあげるわ。待ってください、納得できません。作戦開始ののろしには我が爆裂魔法こそがふさわしいのです。お前カジノごとぶっ飛ばす気か？めぐみには最後にやってもらうことがあるから。嫌です、アクアだけ目立つなんてずるいですよ。爆裂魔法、爆裂魔法。わがまま言うな、この頭のおかしい爆裂娘が。何を。まあまあ二人とも落ち着くんだ。まずは作戦を最後まで聞こう。すまないなメリッサ。この子たち本当に大丈夫かしら、不安だわ。説明を続けるわね。その後残ったメンバーでこっちの部屋に移動して。なこの私にそんなことできるわけないだろう。あら、おかしいわね。最初に言ったはずよ、私の命令は必ず聞くって。忘れちゃった？確かに言っていた、言っていたが。立場が分かってないよね。手取り足取り教えてあげないと何もできないひよこちゃんたちなんだから。これ以上口答えするなら反抗できないよう体で覚えてもらうわよ。慣れない土地で何もできない私たちに強引に体で覚えさせるとか望むところだ。ダメだ、ダクネスにとってメリッサは相性が良すぎる。メリッサに逆らえなくなりそうだ。そしてカズマは。言わなくても分かってる、最後の金庫の部屋の前でだろ。よく分かってるじゃない。決行は今夜、警備が手薄になる交代の時間帯を狙うわ。いよいよか、緊張してきたな。こういう時はまずは気合ですね。行きます。我が名はメガミン、クオマ族随一の魔法の使い手にして天下一のトレジャー。あー痛い、もうどうしてぶつのですか。どうしてと聞きたいのはこっちだ。お前はいきなり作戦をぶち壊す気か。そうよ、ここで目立つのはメグミンじゃなくてアクアの役目だって説明したでしょ。頼んだぞアクア、お前の芸ならきっとみんな目が釘付けになるはずだ。当然よ、カズマたちがお宝を盗んでる間、お客の視線と心はこのアクア様が盗んでおいてあげるわ。このスバ。はいはい、さあさあ皆さんお立ち会い。無慈悲なカジノですさんじゃったあなたの心、女神であるこの私が癒します。なんだ女神って芸名か。それじゃあ早速行くわよ。それ花鳥風月。おお姉ちゃん、なかなかやるじゃねえか。慌てない、次はもっとすごいもの見せてあげるわ。それほっよっ。ちょうど負けが込んできて気がめいってたんだ。いいぞ、もっとやれ。よし、アクアが客の視線を集めてる今のうちだ。裏口に向かうぞ。地図によるとこの先の突き当たりを右に曲がれば、その先に金庫のある部屋があるはずだな。
潜伏スキルのおかげでいつもよりスムーズに進めるし、思ったより有能なのね。この仕事向いてるんじゃない？長年トレジャーハンターをやってるメリッサにお墨付きをもらえるなんて、悪い気はしないな。そういえばメリッサはどうしてトレジャーハンターになろうと思ったのですか？この世界で最初からトレジャーハンターを目指すものは少ない。私も興味があるな。単純な理由よ。美しい宝石は美しい私が持つべきでしょ。そうですね。ああ、カズマ、見えてきましたよ。あの扉の奥が金庫のある部屋ですね。見張りは一人。ダクネス、出番だ。って、おい、もじもじしてどうした？本当にやるのか、カズマ。やはりここはもっと別の方法を考えた方が良いのではないか。今さら何言ってんだよ。ここまで来て引き下がれるわけないだろう。だが私にも貴族としての誇りがあるのだ。そう簡単に人前で。いいからやりなさい。ヒェイ。お前、メリッサに命令されるのを待ってたのか。この巣場